釣り行けないんで、いつも行っている釣り場を撮影しに来ました。港の中は台風の感じが全然しません。かなり川の方は波が出てきています。ここまで来るとだいぶ荒れているのがわかります。やはり大雨ですね。すごい波です。
日はもっとすごくなりそうです。撮影終わり。